はい、始まりました。ドスッピンからスタートです。今日はアイメイクだけしていきます。おなじみのファンシーラーのオレンジを目の下、反対側の目の下、上まぶたも少しだけ塗ります。トントントンして伸ばす、トントントンとして伸ばすの繰り返しです。で、次にベージュを重ねていきます。トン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 でなじます。トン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 としてなじます。で、この頬骨のところはね、しっかりぼかすというか、マスクにつかないようにぼかしていってください。ここでパキッとね、ファンデーション塗ってますよって出ないように。そしてこれです、パウダーです。これはですね、パフとかスポンジでつけちゃうとまったりついてしまってかなりマットになるので、ブラシでふわっとつけていきます。こうすることによって目の周りだけがっつりメイクしましたっていう風に見えにくいので、ブラシで目の下もしっかり、はい、粉つけていきます。そしてこれですね、これ目の周りだけマットだとちょっとおかしいので不自然なんですね。なのでちょっとだけツヤを足してます。ほんの少しでいいですよ。はい、そしてこれリンメルのね、ソフトマットな肌なじみのいい色を選んでます。あんまり派手派手しい色ではないものを選んでます。で、これチップ使っても指でのせてもね、どちらでも大丈夫ですので、あんまり目の下とかはやりすぎないように注意してます。今回はおとなしめの色でございます。で、締め色ね、焦げ茶を目の際に、いつもぼかしアイラインっていうのをね、入れてると思うんですけれども、それの代わりですね。今日は優しい目元にしたいので、いてて、なんか痛い、なんか入った、はい、すいません。はい、で、ビューラーでガツンと上げていきます。まつげはすいません、いつも通りちょっとしっかりと上げていきます。はい、これおなじみキャンメイククリーミータッチライナーのブラウンで、これも細めに引いていきます。はい、一発目はぼかす、こっちもね細く引いてぼかす、でもう一度目尻スーッと引きます。はい、で下も目尻だけね、やりすぎないように注意してます。はい、目尻だけで OK。 でマスカラもね、珍しいんですけどキャンメイクのこれブラウンを使ってます。今回は下地はつけません。あまりゴテゴテにしたくなかったので、下地なしでマスカラだけでいってます。折ってますね。そしてね、茶色かな、焦げ茶をのせてますね。あ、で眉毛なんですけど、アイブロウパウダー使わずにこのリンメルのアイシャドウで、明るめのオレンジと茶色で描いてます。描きました。今回は真ん中から始めて眉山から尻まではちょっと焦げ茶色、眉頭は薄い色をつけてます。もうね、これ皆さん何回も見てると思うので大体分かってきたと思うんですけど、で今回はアイブロウペンシルは使いません。
ふわっと優しい自然な眉毛にしたかったので、アイブロウパウダーとこのアイブロウマスカラで仕上げました。すいません、もう一回上げます。ここでまつげ抜けそうで気になる方は下げてくださいね。もう一回すいません塗ってます。で、明るい色でちょっとメリハリをつけていきますね。眉毛の下と、鼻、眉間のとこですね、ここしか見えないのでマスクで、目頭の下と、でリップクリームしっかり塗って完了です。前髪整えて、マスクつけたらね、ちょっと若返りますよね。ここ隠したら、目の下隠したらちょっと、いくぞー、よしできた。こんな感じでちょっとアップでどうぞ。はい、すいません、自然でしょ。こんな感じでございました。できたー、ありがとうございます。